はい、今回もね、こちらのフクロウです。このフクロウさんも、こういう風になっていて、非常に面白い感じ。ちょっと時計みたいな感じになってますけどね。これは多分陶器でできてるんじゃないかなと思うんですが、ちょっとここの裏の部分だけ木で、もしかしたらこれ木かもしれないな。木で作ってて、その裏にこう塗って、陶器みたいなのでこう塗ってるのかなっていう風に思いますけども。もちろん落としたら割れてしまうので、そこだけはね、ご注意していただければかなというふうに思うんですが、なかなかいい袋のものではないかなというふうに思います。それではご検討よろしくお願いします。